歓迎しよう、光の末裔よ。クリスはどこだ。焦らなくても先の娘ならこの町で過ごしてもらっている。レディンと言ったな。この町、いや普通の町に。ここにいる人間は皆お前たちバルビアや帝国で虐げられ、居場所を。魔物は人を襲うはずだ。それがどうしてこんな風に。襲わんさ、私がいるのだから。魔物がどうして闇の軍勢と呼ばれるか。魔物に規律が。考えたことはなかったか。だが事実、本当に私たちを解放する。我々の真実をお前たちにも見。ローゼル様、嗅ぎつけられたか。出るぞ。人と魔物が共存している。本当に魔物の町だ。魔物の町を発見したぞ。攻めよ。あれはバルディア軍。魔物の町など滅ぼしてしまえ。これで終わりだ。そこだ。
なんだお前は。ここの町の人々も魔物。静かに暮らしているだけ。レディ様なら。魔物の味方風情が。魔物の仲間を打ち切れて。レディン様、ご無事でしたか。これがレディン様、その者は魔物をかばったのです。ならば、おお、レディン様、さすが。次は誰だ。町が別動隊がいたようです。どうもこうもないでしょ。そうだな、不遜な人間どもに。ところでボーゼルさん、レディンはどうしますか。一緒に片付けては。いや、救い出す。御意。一人たりとも逃がさん。クリスのここは通してもらう。町を滅ぼした報い。ボーゼル様に従う。あれは魔物が化けて、本物のレディン様はここにはいない。これで終わりだ。
そのもの、なくなったのか。クリスは、そのようだな。囚われの身であ、そのクリスが、なぜ死んだ？ならば私を憎め。ボーゼル！ボーゼル様。手を出すな。そう、なぜお前が闇の長なのだ？光のため、我が、闇の長たる